後から考えるとうん。不思議だったんですけれども、はい。あれは UFO だったかもしれない。ほぼだから同時ちょうど、期の話ですね。まあその頃はまだ小学生、低はい。学年。あれ、誰かタコ揚げしてるよっていう話をしていて、まだ子供だったんで、私って天才かもって思ったんです間違いない。よ。今度は弟が、姉ちゃん実はねって。出た。俺もちっちゃい時に、うん。で、それで最初はなんかホタルか何かかななんて思ったんだけれども、うん。それがなんか勢いが増してきて、それはやばいよ、そんなこと話したら変な人だと思われるよってああ、いう、なるほそど。うん。こが世間体っていうものがあって、事実として認めたくない。なんか一緒にする根拠もあんまないし、さ、見るにも本当にいろんなものがあるんだな。ああ、それはまずいですね。